おっさんハイボールクラブへようこそ。今回はこちら蒸留所限定シリーズ与一宮城郷シェリー&スイート、どれくらい味が違うのか検証していきたいと思います。今回扱うのはですね、この与一蒸留所限定シングルモルト与一シェリー&スイート、そしてシングルモルト宮城郷蒸留所限定シェリー&スイート、どちらもですね与一と宮城郷の構成原酒の3本のうちの1本なんですけども、このシェリー&スイートというラインは与一にも宮城郷にも実は存在してまして、残り2本はそれぞれの特徴がバラバラに別々にあるんですけども、今回はこの唯一被っているシェリー&スイートというこのラインを実際与一と宮城郷でどれぐらい味が違うのかを検証していきたいと思います。では早速ストレートでテイスティングしていきたいと思います。まずはシングルモルトウイスキー宮城郷シェリー&スイート蒸留所限定版ですね、こちらからいきたいと思います。香り立ちはやっぱりそのアルコール辛さが先に来るんやけど、そこからの熟成感やシェリー感というのはしっかり感じられます。で、うん、パンチのあるフィート感、うん、ああ、うん、飲み応え自体はやはりしっかりとしてる。逆に今度与一ですね、香りはねこっちの方がおとなしめかもしれない。飲みやすい、こっちの方が全体的にパンチがあるね。で、見比べてみた時にアルコール度数はともに55度で、なかなかのアルコール辛さというかがしっかり喉を焼く感じではあるんやけど、同時にうん、やっぱね主張はね全体的に宮城郷の方が香り立ちも強いし主張も強い。与一はどちらかというとおとなしめな印象、うん、宮城郷はかなりガツンとくる。逆に与一は香り立ちも味わいも全体的に控えめな印象がすごい。これ全然同じシェリー&スイートでも立ち位置がだいぶ違います。どちらかといえばそのシェリー&スイートの好みとしては、まあ、控えめであれば与一、まあ、濃い味パンチ感で言えば宮城郷になるのかな。まずストレートではそう印象を受けました。続いてこちらハイボールにしていきたいと思います。というわけで早速テイスティングしていきたいと思います。まずこちら蒸留所限定シングルモルト宮城郷シェリー&スイートからですね。うん、ボディ感もしっかりしてて、ただやっぱりその焦げたトーストというか苦味みたいなものが結構強烈に来るので、ちょっと好き嫌い分かれるところがあるかもしれない、うん、ただかなりパンチがあってガツンとくるしっかり濃い味のハイボールという印象。続いてシングルモルト与一シェリー&スイート蒸留所限定ですね。やはりね宮城郷に比べるとおとなしめの印象で、それでいてなんていうか酸味みたいなものも感じて、うん、明らかにピート感はもちろん根底にあるけども非常に飲みやすいバランスに仕上がってるかなと。シェリー&スイートの、まあ、お互いの立ち位置とブレンドの感じっていうのはおそらくこれ相当に変えてあるのはもう間違いないのですが、その中で多分宮城郷はですねこの3本の中の1本という意味でこのピート感しっかりここで、まあ、作ってる感じがあって、与一はねおそらくこのこことシェリー&スイート以外にスピーキー&ソルティっていうもとあれでおそらくバランス取ってるのかな。のでそのピートさとか
ガツンとさっていうので言えば宮城郷のシェリー&スイート、逆におとなしめの、まあ、華やかさというかでいけば魚市のシェリー&スイート、まあ、ハイボールにしてみると実際どちらも美味しいハイボールであるのは間違いないんですけども、宮城郷に関してはかなり癖が強めなのでこれに関してはちょっと人を選ぶかもしれません。逆に夜市に関してはある程度ウイスキーを飲み慣れた人であればハイボールにしても全然、まあ、美味しく感じるかなという印象を受けました。というわけで今回はですねこちら蒸留所限定のシングルモルト夜市シングルモルト宮城郷のともにシェリー&スイートをテイスティングし味を比較してみたわけなんですけども、同じシェリー&スイートという、まあ、立ち位置でありながらしっかりとその味にはかなりの差がありました。宮城郷の方はかなりの濃い味とガツンとしたピート感、そして夜市の方は逆に控えめで穏やかな香り立ちと味わいを重視しているのかなという印象を持ちました。それぞれですねいいところ悪いところあるとは思うんですけども、それだけその各蒸留所の作り分けというか方向性の違いっていうのはしっかりとこのボトルに出ているので、もし夜市蒸留所や宮城郷蒸留所にお出かけの際は一度手に取って味を見ていただいてもいいかもしれません。このボトルサイズはちょっと高いよという人には180ミリのベビーボトルサイズも売ってますので、ぜひそちらで一度味を確かめてみるのもいいかもしれません。というわけでモンスターハイボールクラブでは引き続きいろいろなことに挑戦していきたいと思っております。まだまだ至らない点、知識不足な点、いろいろあるとはございますが、温かい目で見守っていただければ幸いに思います。いいね、チャンネル登録、コメントなども引き続きお待ちしておりますのでよろしくお願いいたします。モッサンハイボールクラブでした。ご視聴ありがとうございました。